50センチのお客様に船内消灯時間につきましてご案内を申し上げます。午後11時30分になりますと、船内は一部の明かりを入れます。冷凍のやつ買ってるんで、ちょっと何個かまとめてなんで、1個いくらとかちょっとわからないんですけど。
入ってるやつを3袋から4袋買って持ってたんだけど、今日荷物がまだ届いてない。時はで行った日に電話したんだよね、私ね。すいません。天丼とラーメンお願いします。天丼とラーメン。はい。天丼はそばは冷たいそばでいいですね。冷たいのでお願いします。ラーメンはじゃあライスお願いします。ライスつけてね。はい、お願いします。冷蔵庫にね。はい、ありがとうございます。でも簡単なんだよ、ほら。あの短いのをこうやってぶつかってくるから、甘いもんみたいなもんだよ。種類あるよ。ちょっと試しに。まず目出さないと。溶かして。上2800円って19800円。こんなもん。枝木なんでそんな19800円。アメリカにな多いよ。18センチからこれ見るとすげえな。だって2本であんないっぱいのがついてない。10ヶ月。そしてくる。はい。
ちゃ、これメジナじゃない？おお、メジナ。あ、メジナだ。すごい。置きましょうか。大丈夫です。結構大きいですね。去年あたりからすごく朝のちっちゃいのがいっぱいいる。ああ、そうですね。うん。
ます。